したの？何か探し物とか？この辺りはさっき掃除したけど、特には…職員室？もしかして君、転校生とか？私の隣のクラスなんだ。よろしくね。別な事情とかがない限り年末年始にしか帰れないんだよね、ここって。仕方ないよ、クイーンやナイトを目指すんだから、それくらい耐えなくちゃ。簡単に言えば、あらゆる部門における将来の指導者みたいなものなんだけど、聞かされてないの？
これはとても大事なものなの。ちなみに自分の戦略に合ったデッキを作ることをデッキを構築するというから覚えておいてね。とりあえず初期デッキの中には必要なカードが一通り揃ってるからそれで対戦できるよ。デッキについての説明は以上なんだけど、分かったかな？それなら早速やってみよう。ここでの生活はデッキありきだからね。ルールとかデッキの組み方なんかはマスターするのにちょっと時間がかかるから、おいおいね。そうだね、まあ慣れてきたら徐々にカードを増やしていけばいいと思うよ。購買部でも買えるし、バイス・シュバルツの対戦に勝ってももらえるよ。ああ、そうそう、職員室だっけ。ここからまっすぐ前にある建物があるでしょ、ほら、あのミルクココア色の校舎。その奥にある校舎の1階にあるんだけど、本当は案内してあげたいんだけどね、まだ朝の清掃が残っているから。そう、じゃあまた後でね。始める前に今日からこのクラスの一員となる子を紹介するわよ。入ってきて。それじゃ自己紹介よろしくね。それだけ？ちょっと淡白すぎない？他になんかアピールするもんとかないわけ？この学園には全国各地から異能を持つ子ばかりが集められてるのよね。人の心が読めるとか、一撃でゴリラを倒せるとか、そんなのない？そうなの？まあいいわ。ああ、私はこの2年2組の担任をしてる西田以子。よろしくね。それからこのクラスの委員長を紹介しておくわ。アメクさん、自己紹介して。はい。クラス委員をしているアメクスイコです。何かわからないことがあったら私に聞いてください。いえ別に、ただ初対面なのに随分砕けた物言いをするなと思っただけです。なんで謝るんですか？謝罪を受けるいわれなどないんですが。はいはい、そこまで。あなたの席だけど、一番後ろの柴さんの隣が空いてるから、そこに座って。先生、その指示には従いかねます。でもそこしか空いてないのよね。だったら誰か女子にしてもらえませんか？隣の席が男子など。あなただけ特別扱いするわけにはいかないっしょ。
高校生にもなってわがまま言わないの。いや、しかし。はいはい、何度も聞いたわ。選ばれた巫女ゆえ、男子と接触すると汚れ、力が落ちる、でしょ。分かっているなら、なぜ。もう十分あなたの意向は聞いてきたっしょ。そろそろ大人になってくれないかしら。こう言ってる以上、座らせない理由はないわよね、芝みなみさん。わかりました。じゃあ、席について。よ、学校案内がてら一緒に昼飯食べようぜ。おっと、自己紹介がまだだったよな。俺は岸浅尾、よろしくな。じゃあまずは食堂に案内してやるよ。そりゃ全校生徒が一堂に会する場所だからな。基本的にはここで3食食べることになる。今日はここで焼きそばパン買っていこうぜ。おすすめ中のおすすめだ。どう美味しいかは食べてからのお楽しみってやつだ。ここが購買部だ。大抵のものならここで揃えられる。バイス・シュバルツのカードも買えたりするしな。ユキノって3組のユキノ鈴鹿か。じゃあ一つ聞くが、何かにつけて食べ物に例えるのは昔からなのか。ミルクココアね。ああ、確かに。ここが体育館。ま、見りゃわかるな。なんたってどの部もインターハイ常連だからな。それなりの投資も必要になるってわけだ。ここが屋内プール。水温は常時25から28度。一年中泳げるぜ。オリンピックサイズの50メートルプールだからな。深さだって2メートルある。溺れるなよ。あ、言ったな。じゃあ水泳の時間になったら競争しようぜ。お次は図書館。見ての通り大量の本がある。じゃ次行こうぜ。
はな、出るんだよ。とびっきり怖いのが。昼休みも読書なんて関心ね、二人とも。何？いきなり変な声出してびっくりするじゃない。はあ？それってどういうことかしら。悪い悪い、ちょっと脅かしてやろうと思っただけなんだけど、薬が効きすぎちまってな。以後気をつけるように、よう反省。ああ、はい。な、出たろ。ここ第一美術室は汎用的な作業をするために作られたから、無駄なものが一切ない設計なんだ。なあ、第6まであって用途に応じて使い分ける。第二美術室には釜小屋があるとかな。ここの美術部出身の芸術家も結構いるんだぜ。ここが音楽堂、多目的ホールとしても使用されてるんだ。毎回ってわけじゃないけどな。この建物の中には他にもいくつかの音楽室やら準備室があるんだよ。いや、教室とさほど変わらないデザインだな。あえてノスタルジックなものも取り入れたらしい。この建物をデザインしたのも美術部出身の人なんだ。今じゃ世界的建築家として有名になったけど。ここが研究棟。名前の通り、理科室や実験室など総合研究施設が集まっている。たまに外部の人を集めてのシンポジウムなんかも開かれてたりするようだけど、よくは知らない。生徒の立ち入りを禁止している箇所も多いし、何かと不明な部分が多いんだよ、ここは。実際その手のものはたくさんあるぜ。地下深くに牢獄があるとか、秘密施設があるとか。で、ここが中庭。四季折々の花がいろいろ咲いてる。これでだいたい校内は回ったわけだ。お、ああ、あれは静室の間だ。さあな、俺にもよくわからん。研究棟同様、生徒には謎の場所なんだよ。何か質問とかあるか？別に構わないぜ。そうだな、説明するのは難しいんだが、俺の理解している範囲で説明してやるよ。クイーンの説明の前に、この学園とバイス・シュバルツの関係を説明するが、この学園は
実は国家機関に近い存在なんだよ。治外法権的なものも認められるしな。もちろん世間一般には公にされてないけど、ここの生徒はみんな知ってる。それだけここに通う生徒は国にとって財産と言える存在なんだよ。朝のホームルームで西田先生が言ってたろ、ここには異能者が集められているって。異能の力を使い物になるよう鍛えるのが学園の目的で、その教材がバイス・シュバレツなんだとさ。言い方は悪いが、羊飼いみたいな能力だと俺は理解している。ああ、学園ではその役職をナイトだとかビショップとかって呼んでいる。そしてさらにそれらの頂点に立つものがクイーンってわけだ。転校初日に先民思想に触れたんだ、無理もないさ。でもここに入った以上、お前も選ばれし者の一人だってことは忘れんなよ。まあそう深く考え込みなさんな。学園一の菜園がクイーンで、その守護者がナイトだと思えばいい。さて、疑問が無事解決したところで、そろそろ昼飯にしようぜ。ねえねえ、いやだな、寝ぼけてるの？ここは白黒学園の中庭だよ。私はシオだよ。そんなのどうだっていいでしょ。そんなことより、あなたの名前を教えて。いい名前だね。シオでいいよ、同学年なんだし。じゃあ、あだ名のシオちゃんって。なら、あだ名の方で決定ね。ねえ、それよりカードゲームをしよ。いきなりって、この学園なら常識だよ。それでも2年生なの？初心者なの？大丈夫、安心して。私は初心者を見捨てたりしないから。それでオッケーだよ。それじゃあ、バイス・シュバルツを楽しく遊ぶために、私が手取り足取り教えてあげるね。
始めましょう。お疲れ様でした。次も頑張ってね。
こに注目。ここまでをマスターしたらファイトができるよ。もしバイス・シュバルツでわからないことがあったら何でも私に聞いて。とにかくわからないことがあったら私に聞くんだよ。いいね。ようやくお目覚めかい。そろそろ教室に戻らないと午後の授業に遅れるぜ。あ、どうした？夢？おいおい、まさかカードのしおちゃんの夢なんて言うんじゃないだろうな。マジかよ。しおちゃんというのはな、毎年この時期中庭で昼寝したやつの夢に現れる伝説の妖精だよ。特にバイス・シュバルツに不安を抱えているもの、例えばお前のような初心者がよく見るらしいぜ。むしろ逆だ逆。ほらお前の寝たところを見てみろよ。なんでもゲームでわからないことがあった時には解説とか手助けしてくれるって話だ。もっとも俺自身は見たことないから
そんなのはただの都市伝説だと思ってるけどな。おっと、もう行かないとやばいぜ。